ついに世界が中国高速鉄道の闇に気づいたようです。さて、今回は中国の高速鉄道受注に関する話題をまとめてお届けします。意気揚々と海外進出を試みるも、ずさんな工事や債務の罠の実態が世界にバレて次第に見放されつつある中国。一体今後中国はどうなってしまうんでしょうか。さあ、今日も面白すぎる事件を振り返っていきましょう。一昨年、日立製作所がスペインとイギリスの高速鉄道車両の受注に成功しました。契約額はそれぞれ約1000億円、3000億円で、同社の鉄道部門責任者は、日立は世界的な高速車両メーカーとして確固たる地位を築くだろうと自信の程を覗かせています。さすがは日立です。しかし、この喜ばしいニュースにケチをつけたのが中国です。受注競争で日立に負けてしまった中国が、それを誤訳記事を掲載しました。今回は、日立がスペインとイギリスで高速鉄道車両の受注に成功し、嫉妬した中国が流した大嘘ニュースをご紹介します。2020年8月12日、日立製作所はスペインの高速鉄道向けに鉄道車両23編成計184両を受注したと発表しました。カナダのボンバルディア社との共同受注で、受注総額約1000億円のうち、日立には600億円が支払われます。受注モデルは、イタリアへの納入実績もあるフレッチャロッサ1000。ヨーロッパでも最高水準となる、営業最高速度時速 360km を達成した車両です。同モデルがイタリアで残した実績が決め手となり、スペインへの受注につながりました。実は、日立への発注を決めたスペインの鉄道運営会社 ILSA は、すでに、フレッチャロッサ1000を導入しているイタリアのトレフタリア社とスペインの航空会社が合弁を組んだ企業でした。トレニタリア社が、フレッチャロッサ1000をイタリアで使ってみて評判が良かったため、スペインでも同じ車両を使う流れになったのです。スペインへは、2022年9月に、最初の2編成が納入され、年末までに運行が開始される予定となっています。この朗報に噛みついたのが中国です。受注発表から3日後の8月15日にはあるメディアが、中国には日本より優れた点が3つある。それなのに、なぜスペインは日本を選んだのか?という記事をわざわざ掲載しています。敗北の理由を探るというタイトルではなく、勝っているはずなのに負けた。負けた理由は?としているあたりに悔しさが現れていますね。悔しいなら悔しいって言って良いんですよ。せっかくなので、その中国のぼやきの内容を見てみましょう。まず、記事のタイトルにもなっている、3つの優れた点とは、様々な地形環境での建設経験、低い建設コスト、高速鉄道に関する中国の独自基準だそうです。しかし、様々な地形環境での建設経験とは言っても、中国の高速鉄道は、9割近くが高架橋で作られていて、世界一の長さを誇る割には、建設経験はそう豊富とは言えません。そもそも、中国では、平坦な土地が多いので、日本のような難工事の経験が少ないのです。その高架橋にしても、事故が多発しているありさまで、2021年末には、中国が建設中のインドネシア高速鉄道で、高架橋の柱が倒壊する事故が起きました。低い建設コストといっても、安かろう悪かろうの典型例に過ぎません。さらに、工事前の計画段階では低かった建設コストが、その後膨れ上がることも当たり前です。中国に高速鉄道を発注しても、建設費を中国の銀行から借りるせいで、高い金利、利息率によって、低いはずの建設費が膨れ上がるという罠もあります。悪名高き債務の罠というやつですね。ちなみに、インドネシアの高速鉄道計画では、建設費の上乗せと、高い金利のダブルパンチで、完成しても、借金の支払いで赤字が続くのではないかと予想されています。三つの優れた点なんて言っていますが、このうち、二つは全く優れていないのが実態です。これは、三つ目の、
高速鉄道に関する中国の独自基準についても同じです。中国が独自に作った高速鉄道の技術基準、安全基準は他国よりも優れていると言っているんですが、これこそ最も信用できないものでしょう。2011年の衝突事故では、事故車両を地面に埋めるというとんでもない措置を取った国です。そんな中国が独自に考えた技術安全基準なんて、とても信用することはできません。中国の独自基準が優れている点だと考えているのは、中国人だけでしょう。しかし、この記事を掲載した中国メディアは、それにも気づかず。いや、本当は気づいていると思いますが、我が国が、なぜ日立に負けたのか、を考察して、二つの理由を挙げました。一つ目の理由は、今回が再発注だからだそうです。日立は、すでに、トレニタリア社に、フレッチャロッサ1000を納入しており、高い評価を得ていました。時速 360km の営業速度も魅力でしたが、走行時の騒音や振動が少なく、乗客の快適性が確保されていること、食堂車や Wi-Fi 設備による利便性も好評だったそうです。実際、トレニタリア社は、2015年に最初の50編成を受け取った後、2019年にも14編成の追加発注を行っています。受注成功の秘訣は、日立が積み上げてきた信頼だったということですね。決して再発注だからという安易な理由ではありません。そして中国メディアは二つ目の理由として日中の分業体制を挙げています。記事は、高速鉄道の建設事業では中国が強いが、車両製造では日本が強いとして、両国の分業が受注失敗の理由だと指摘しました。しかし、記事によると、これは、中国の車両製造技術が日本に劣っていることを意味しないそうです。筆者は、自分で、車両製造は日本が強いと書いているのに、どうしたんでしょう？意味がわかりません。なお、中国が日本に劣っていない、ない理由は、中国中車 CRRC は世界最大の車両製造企業で、ドイツのシーメンスやフランスのアルストムより、鉄道輸送部門の売り上げが多いからだそうです。その世界最大の車両製造企業が日立に負けた理由を探らなければ、世界最大の座から転落してしまうんですけども、大丈夫なんでしょうか。記事の最後は、海外における日中の高速鉄道は単純な競争ではなく、ウィンウィンの協力関係の道を歩んでいると言った方が適切だろうと結ばれていました。日中がそれぞれの得意分野で別々に受注を重ねているだけで、これって互いに共同の利益が生じているわけではないですよね。ちなみに記事の途中では、イギリスの高速鉄道計画ハイスピードに HS2 について、建設工事は中国が受注し、車両は日本が受注する見込みだと記し、日中分業体制の一例としていました。しかしHS2 についても日中分業は成立していません。HS2 とは、イギリス南東部のロンドンと中央部のバーミンガムをつなぐ高速鉄道計画です。将来的には、イギリス西部のマンチェスター、北東部のリーズへの延長や、英仏海峡トンネルとロンドンをつなぐ HS1 との接続も計画されています。そして、この HS2 で使用する鉄道車両は、日立が受注に成功しました。正確には、日立のグループ企業である日立レール社と、フランスのアルストム社が出資した共同事業体が受注しています。2021年12月9日の発表によると、契約金額は約3000億円。車両の詳細については明らかにされていませんが、最新の空気力学や軽量化技術、回生ブレーキなどが投入され、世界最高レベルのエネルギー効率を持つ高速車両となるそうです。列車は、1編成あたり8両の全長200メートルで、営業最高速度も、フレッチャロッサ1000と同等の時速 360km になる予定です。公表された完成予想 CG では、全体的に白く塗装された車両に、ワンポイントで青が入れられており、新幹線ゼロ系を思い起こさせるようなカラーとなっています。ゼロ系の開発、製造には、日立も深く関わっていましたので、こういった塗装が計画されたのかもしれません。
中国メディアが、車両製造は日本が強いと称した通り、HS2 で、日立は見事車両受注に成功したわけです。しかし、HS2 に中国は全く関与していません。すでに、ロンドン、バーミンガム間の建設工事は始まっていますが、発注先は、イギリスやフランス、スウェーデン、オーストリアなどの建設企業で、中国は完全に排除された格好となっています。2020年2月には別の中国メディアが、HS2 に中国が5年で完成させられると立候補した。という記事を掲載していたんですが、断られてしまったのでしょうか？高速鉄道の建設事業では中国が強いなんて言っていましたが、それは賄賂構成によるもので、先進国ではそれも通用しなかったのかもしれないですね。そもそも、中国が突貫工事で作った鉄道になんて、乗りたくないのは私だけですかね。さて、ここで、中国国内の高速鉄道事情に目を向けてみましょう。どこから自信が湧いてくるのか不思議ながら、強気に海外受注に乗り出している中国。しかし、国内に目を向けると、その事情は悲惨なものでした。中国高速鉄道を運営する国有企業、中国国家鉄路集団は、景気底上げを目指す政府の意向を組み、2035年に、路線を、現在より7割増やす方針です。去る6月20日、北京市と南部の広東省広州市をつなぐ高速鉄道で、時速 350km の新型車両の運行が始まりました。時速は、従来より 40km 速く、日本の新幹線で、最速である東北、秋田新幹線の、はやぶさ、こまち、時速 320km をも上回り、この速度の路線は、中国で5つ目となります。ただ、無軌道な拡大で、不採算路線が増え、足元の負債総額は、120兆円の大台に達しました。今後、さらに、70兆円超の建設費がかかるとみられ、巨大国有企業が抱える国の隠れ債務が、中国経済のリスク要因となる懸念があります。ちなみに、この中国国家鉄路集団とは、鉄道行政を手掛ける旧鉄道省が前身です。2011年に、浙江省温州市での車両脱線で40人が亡くなった事故を受け、安全管理や汚職への批判が高まり、中国政府が13年に同省の廃止を決定。鉄道事業を分離して中国鉄路総公司を設立し、19年に現在の社名に変更したものです。鉄路集団のトップは、中国の交通行政を取り仕切る交通運輸省の元官僚です。他の幹部も、鉄道行政当局の出身者が多く、政府と事実上一体化した会社と言えます。そのため、政府の意向に従わざるを得ません。また、建設に関するコスト意識は希薄で、累積する債務や採算は横に置かれています。今後、計画通り3万キロメートルの路線を伸ばすためには、単純計算で、3兆6000億元、約73兆円の巨額投資が必要となるそうです。鉄路集団は、巨額費用の捻出に向けて、社債などの債券を発行し、国有の銀行や証券会社などが引き受けています。国務院、政府は、5月31日、新型コロナウイルス下で冷え込んだ経済を立て直すため、包括的な経済対策を公表。鉄路集団には、鉄道建設で、新たに、3000億元の債券を発行することを認めました。こうした債務は、国の借金を国有企業が負担し、国の見かけ上の債務が増えていないように見える隠れ債務と呼ばれます。鉄路集団の財務報告書によると、当社の負債総額は、21年末時点で、20年末比 4% 増の5兆9100億元。中国の国内総生産 GDP の約 5% に相当する債務額を、一社で背負っている格好です。この債務が、今後、各方面に悪影響を与えないといいのですが。さて、今回の話題は、海外でも注目され、多くのコメントが寄せられていましたので、その一部をご紹介します。イギリスを含む西側諸国では、脱中国の動きが加速している。中国は、建設スピードの速さをアピールしているみたいだが、それで中国に任せようという国が現れるか？俺はそうは思わないな。中国は
欧州での実績がない。アジアの建設事業でも工事の遅れや建設費が増えたりといい結果を残していない。中国企業が我が国の鉄道を作る、断固反対だね。中国企業は信頼できない。彼らは政府と深くつながっているし、中国政府の秘密主義、国民への弾圧については言うまでもない。プロジェクトに中国を参加させてはダメだ。中国は事故を起こした列車を埋めて証拠隠滅をしたことがある。そんなところに鉄道を任せるわけにはいかない。次に埋められるのは我々の家族かもしれないんだぞ。中国がアジアでとんでもない粗悪品を作っていることを考えたら賢明な選択ではないな。インドネシアは日本を蹴って中国に頼んだせいでひどいことになっている。鉄道は何十年も使うことになる。中国に頼めば安くて早いのかもしれないけど、何十年というスパンで見ればほとんど使い捨てのようなものだ。長持ちする日本の鉄道と使い捨ての中国、どちらを選ぶかという問題。この間 NHK が放送していた中国のジョージア高速鉄道建設のドキュメンタリーを見たが、中国のやり方はかなりひどかった。まず住民に対する配慮は一切なし。それに事前の計画もかなりずさんで、現場でどうにか帳尻を合わせていく感じ。中国の品質軽視の姿勢に加えて米中対立も影響しているのでしょう。鉄道は国家の大事業、信頼できない国を参加させないのは当然のことです。中国が積み上げてきた負の実績の結果、信頼できないし価値観が違う。さらには安全性も低い。アジアなら賄賂でどうにかなったのかもしれないが、ヨーロッパではそうはいかない。2022年5月、チェコの民間鉄道企業レオエクスプレスが中国の鉄道メーカー中国中車と結んでいた車両購入契約を破棄したとチェコメディアが報じました。このニュースによって中国には大きな衝撃が走っているようです。実はこの契約は中国にとって初めての欧州向け鉄道車両輸出でした。わずか3編成の契約ですが、中国が欧州に第一歩を刻んだのは事実です。そのため2016年の契約締結時には人民日報のウェブ版も、中国中車がチェコ企業と契約、中国鉄道車両が EU に初進出といった提灯記事を掲載。当時の副社長による、今回の契約は中国の技術水準が国際市場で認められたことを意味するというコメントも紹介していました。そんな車両がチェコに拒否られたってことは、中国の技術水準が国際市場で認められなかったってことで良いんですかね。ただこの契約は2021年頃からうまくいっていないんじゃないと噂されていました。その理由は、中国が作った車両がなかなかヨーロッパの認証テストに合格できなかったからです。チェコに拒否された車両は中国中車製の新型電車655型、愛称はシリウスです。契約から3年後の2019年9月には、中国から最初の1編成がチェコに到着しました。しかし、シリウスにとってはここからが本番。チェコの鉄道試験場で認証試験に合格しなければ、ヨーロッパの鉄道を走ることはできないんです。シリウスがチェコに送られた理由も、チェコの鉄道で使うからという理由ではなく、チェコにベリム試験センターという超有名な鉄道試験場があるからなんです。しかし、シリウスの試験はトラブルの連続でした。例えば、2020年には一部の車輪に異常摩耗が発生。試験中、ブレーキをかけた際に車輪がロックされてしまい、車輪の一部が平たく削られてしまったんです。こんな車輪で走ると、レールとの接触で騒音や振動が発生してしまいます。そのため、問題の車輪はチェコの鉄道工場に送られて、円形に削り直されることになりました。当然、大幅なタイムロスが発生しました。シリウスの試験では、こういったトラブルが続出したんです。
そして2019年の試験開始から約3年となる2022年7月現在もシリウスは認証試験に合格できていません。契約破棄が報じられた時もシリウスはチェコで試験を受ける毎日を送っていました。どうもシリウスの購入を決めたレオ・エクスプレス側がこの遅れに業を煮やして契約を破棄したというのが真相のようです。契約当時は中国中社の副社長もレオ・エクスプレスからは今後数年間も中社から購入したとの発言をもらっている。販売数は30編成に上る見込みだなんて話していたんですけどね。3編成の契約に30編成分の追加オプションがついていたので中国中社はこの30編成も追加発注されるだろうと革残業をしていたんです。ちょっと同情してしまいますね。大幻想を吐いて現実に裏切られることほど恥ずかしいことはありません。ただこの副社長にも大幻想を吐くだけの理由がありました。チェコとの契約が結ばれた2016年はなんとなく中国鉄道企業が盛り上がっていた時期だったんです。例えば2015年には環球網が中国の品質がドイツに認められたという記事を掲載していました。記事の内容はというとドイツ最大手の鉄道企業ドイチェバーンの関係者が中国製の品質が悪いというのはすでに過去の認識だったので中国製車両や部品の購入を示唆したというもの。そしてこの発言に対してこれまでドイチェバーンに部品を提供してきたドイツ金属産業労組が大勢のドイツ人が失業すると批判したという内容でした。これに中国ではドイツが中国を認めたと大喜びだったんです。2011年にはあの悪名高い遠州市高速鉄道衝突脱線事故が起きていました。落雷で停車していた車両にもう1両の車両が突っ込み両者が脱線、車両の一部が高架橋から落下したという事故ですね。落下した車両を中国当局が現場に埋めたというありえない後処理をしたことでも有名です。この事故によって中国鉄道業界全体で安全意識が欠如していることが全世界に明らかになりました。そんな事故から4年経って中国人が大好きなドイツ人から中国製の品質に問題はないとお墨付きをもらったわけです。2014年には中国南社と中国北社が合併し中国中社という大企業になったこともあり中国は大盛り上がりでした。まあその後に裏切られるわけですが中国人が喜ぶ気持ちもわかります。この頃には中国の高速鉄道はドイツに追いついたなんて記事も掲載されていました。ドイツ在住の経済学者シェン・リン氏の寄稿記事です。概要はこんな感じになります。私が20年前にドイツに留学した時ドイツの鉄道網と高速鉄道 ICE の素晴らしさは圧倒的だった。中国と比べて料金は数十倍だが数十倍の価値があった。早くて快適で決まった時間に電車が来る。中国の少しも進歩のない昔ながらの電車と比べる方が間違っていると感じたくらいだ。しかしそれから20年後の現在中国とドイツの立場は完全に逆転している。最近10年ぶりに中国に帰国した時その変化に感動した。速度は300キロ格段に速い。そしてドイツと同じく快適で電車も決まった時間にやってくる。なのに料金は昔と同じく格安なままだ。こうしてみるとドイツの高速鉄道は高いだけだ。全体的にお前がそう思うんならそうなんだろう、お前の中ではなって感じですね。ただドイツ ICE の定時運行率がひどいのは事実です。2022年6月の定時運行率はたったの 58.5% でした。だいたい2回に1回は遅れて到着するってことですね。新幹線では考えられないような事態です。しかもドイツでは6分以内の到着は定時通りと判定されます。つまり定時通り到着した 58.5% の列車も5分かそこらは遅延しているわけでますます新幹線では考えられない事態です。確かにこんなドイツ ICE と比べたら中国人が自国の高速鉄道を誇るのも仕方がないのかなって思いますね。しかし中国が
ドイツを熱い目で見ている。一方で、ドイツの方は脱中国に動き始めています。2022年5月末、ドイツ政府は、同国のフォルクスワーゲンに対して、中国における投資への保証の更新を拒否しました。これまで、ドイツ政府は、外国で活動するドイツ企業に対して、政変や戦争、相手政府の契約違反などの突発的理由で損害を負った場合の政府保証を提供してきたんです。ワーゲン以外にも、中国で活動する企業は、何社もこういった政府保証を申請し、ドイツ政府はそれを承認してきました。しかし、今回、ドイツ政府は、もう政府保証なんてしないよ、とワーゲンに言い渡したんですね。ドイツ政府が態度を急変した理由は、新疆ポリスファイルズと呼ばれる写真と資料にあります。これは、中国警察のサーバーから何者かが盗み出したファイルで、そこには、新疆ウイグル自治区で行われている弾圧が克明に記録されていました。中国が職業訓練施設と呼んでいる施設で、頭に黒い布をかぶされて手錠をはめられて犯罪者のように連行されるウイグル人。同じく、布をかぶされて床に座らされているウイグル人とその周りを囲む銃を持った警官。こういった写真が山のように流出したんです。また、流出した資料には脱出しようとする人物を撃って良いとする方針が明記されていたほか、監視塔に機関銃と狙撃銃を設置する規約が書かれていました。職業訓練施設なんて真っ赤な嘘。中国はウイグル人を閉じ込めてとんでもない弾圧を行っていたんですね。そしてこの写真と資料はドイツ政府に大きな衝撃を与えました。流出当日にはドイツの外務大臣と財務大臣が揃って資料に言及しています。その日はドイツのベアボック外相と中国の王毅外相とのリモート会談があったのですが、ベアボック外相はそこで新疆ウイグル自治区に関する新しい文書が公開された、衝撃的な内容だとして王毅外相に説明を要求。リントナー財務相も中国政府関係者と会談がある際には我々は必ず人権問題を取り上げなければならない、中国が重要な貿易相手だからといってこの問題から逃げてはならないと発言しました。そして流出から3日後の5月27日、ドイツ政府はワーゲンを含むドイツ企業4社に対して政府保証の更新を拒否したと発表したんです。この4社は全て新疆ウイグル自治区に事業所を設置している企業でした。ドイツはかなり迅速に動いたんですね。もっとも、もう保証なんてしないよと言われた側のワーゲンはと言いますと、あんまり気にはしていないみたいです。ワーゲンは人権保護に関しては常に注意している、我が社は強制労働とは無関係などとするコメントを発表。同じく新疆ウイグル自治区に事業所や工場を持つドイツのシーメンスやバスフもハンデをしたように同じようなコメントを発表しています。まあワーゲンを含めてドイツ企業の多くが中国市場に依存しているので気持ちはわかるんですけどね。自動車業界だとドイツ大手のワーゲン、BMW、メルセデスベンツなどは年間売上の約4割を中国から得ています。ワーゲンの2019年度全世界販売台数は1097万台ですが、このうち中国での販売台数は423万台でした。4割近くを中国で売っているんです。メルセデスベンツも全世界販売台数234万台に対して中国での販売数は69万台。こちらは3割近い数字ですね。実はドイツでの販売数は32万台で、地元より中国の方が売れているという悲しい現実があります。こういったドイツ企業からしたら、ドイツ政府から何を言われようが中国から撤退するわけにはいかないんですね。ただドイツ政府の方も中国に対する態度を強めています。5月初め、政権与党社会民主党のラース・クリングベイル党首はウクライナの事例を参考にすると、我が国は中国に対する態度を変え、もっと批判的にならねばならないと発言。オラフ・シュルツ首相も新疆のことで分かったように、人々が弾圧されているとき我々に見なかったことにするという選択肢はないと述べました。国際情勢は動き続けています。中国がドイツが
中国製品の品質を認めた。と喜んでいるうちに、ドイツの方が中国を見捨て始めたようです。さて、それでは最後に今回の話題に関して海外から寄せられたコメントを一部ですがご紹介します。海外の反応。フォルクスワーゲンは恥を知れ。ディーゼルエンジン不正の次は強制労働か。ウイグルの労働者は中国政府によって教育された人たちだよね。職業訓練センターはかなり心地よいらしい。そんなわけないだろ。1937年にフォルクスワーゲンが設立された目的を覚えてる？時代に逆行してるね。どうしてみんなフォルクスワーゲンのことを信じないんだい？彼らは倫理的な問題など起こしたことのない清廉潔白な企業じゃないか？フォルクスワーゲン強制労働はダメ？でも他にどうやってお金を稼ぐの？多くの中国人は自国の高速鉄道に対して並々ならぬ自信を持っています。中でもモバイル決算、ネット通販、シェアサイクルとともに高速鉄道を中国の新四大発明の一つに数え、中国高速鉄道を誇示しています。高速鉄道が中国の発明？って思いますよね。世界で最初に誕生した高速鉄道は日本の新幹線であるはずなんですけどね。しかし中国はそんな日本の新幹線を敵視しており、中国高速鉄道の方が優れているだなんてことを言っています。失笑を禁じ得ません。しかし蓋を開けてみれば、海外への輸出プロジェクトは惨憺たるもの。胸を張って誇る実績はなく、特に日本を蹴落としてまで受注を勝ち取ったインドネシア高速鉄道建設の進捗状況は深刻なものでした。2022年10月にようやく5年遅れで完成したものの、インドネシアは中国の事業のずさんさに何度も頭を抱えることとなりました。というわけで今回は世界からキャンセルが相次ぐ中国の高速鉄道のとんでもない裏事情について見ていきましょう。日本が競合の末に敗れたインドネシアをはじめ、中国は世界各国に破格の条件を提示し、次々と高速鉄道計画の獲得に成功しました。しかし近年はキャンセルや延期が相次ぎ、その進展は順調とは言えません。一つの例が2016年の米中高速鉄道計画の頓挫です。2015年9月、ネバダ州ラスベガスに本拠を置くエクスプレスウェスト社と、中国国営鉄道企業の米国子会社である中国鉄路国際 CRI の間で、ラスベガス、ロサンゼルス間の高速鉄道建設に関する契約が結ばれました。海外事業では失敗続きだった中国高速鉄道にとって、自国の技術力や外交力を大国アメリカにアピールする絶好の機会でした。しかし、この計画は習近平主席の訪米に合わせて策定されたもので、国家戦略の色が強すぎるとの批判を受けていました。そして計画発表からわずか9ヶ月後、2016年6月にこの計画は突然白紙に。エクスプレスウェスト社が契約破棄の理由として挙げたのは、アメリカ連邦政府が中国国営鉄道の建設工事に難色を示していること、中国側が期日通りに計画を進めることに支障をきたしていることの2点です。アメリカ側は中国側の不手際といい加減さを早い段階で指摘し、着工目前に計画から手を引くことに。まさに英断です。しかしこの契約破棄は中国側にとっては寝耳に水だったようで、猛反発しました。ずさんな仕事をしておいて、よくもまあ反発なんてできますよね。普通は謝罪するところだと思います。アメリカの求めるクオリティを中国が実現できなかった以上、契約破棄はやむを得ないものだと言えるでしょう。またアメリカ連邦政府が反対した理由として、中国高速鉄道の特殊な体質があるのではという意見もありました。中国では国を挙げて高速鉄道に全面的な協力を行います。農民は工事に伴う立ち退きを拒むことが許されておらず、土地買収費用は全体予算の 8% を占めるに過ぎません。さらに
鉄道会社は、国有銀行から無制限の低金利ローンを借りることができるなど、耳を疑うような肩入れが行われています。中国高速鉄道は、国の体制と密接に関係しているのです。このような体質のまま、資本主義の海外に進出すると、相手国に、かなりの警戒心を抱かせてしまいます。中国高速鉄道が海外で活躍するには、まず、国のシステムを根本から見直す必要がありそうです。一方、2022年現在、アメリカでは、日本によってテキサス高速鉄道計画が進められています。テキサス州の最大都市ヒューストンと、経済金融中枢都市ダラスの間を結ぶこの計画には、日本の新幹線方式が採用されました。この2大都市間、およそ 380km を結ぶ計画では、JR 東海が技術支援を行い、新型新幹線 N700S をアメリカ仕様に改良。特筆すべき点は、アメリカの連邦安全基準ではなく、テキサス高速鉄道に限定して、東海道新幹線の安全基準を採用することが決定されたことです。これは、アメリカの鉄道では、初めての試みとなりました。交渉はかなり難航したそうですが、アメリカで、日本の新幹線の信頼性が認められたことの証左になるでしょう。また、日本は、アメリカ社会に合わせて、車両の作りを一部変更することに、銃弾にも耐えられることを証明するために、窓ガラスの強化テストが行われ、防火対策、異常時の脱出、侵入窓の確保、脱出経路の表示や身体障害者対応設備などの変更が行われる予定です。相手国に十分配慮した素晴らしい計画だと言えるでしょう。この計画が完成すれば、それまで4時間かかっていた移動を 1.5 時間でできるようになり、加えて温暖化ガスの排出削減も叶えられるそうです。アメリカのニュースサイトも、両都市間の移動性を一変させるものと期待を示しています。中国の高速鉄道とは対照的に、アメリカが日本の新幹線に強い信頼を寄せているのがわかりますよね。欧米ではなかなか制約を取れない中国が乗り出したのが新興国マーケットです。低予算や短い工期を餌にアフリカやアジアで次々に計画を受注しました。しかし、そちらもうまくいっているとは言えません。代表的な例がインドネシアです。インドネシアの首都ジャカルタとバンドンの間を結ぶ高速鉄道計画は2015年に入札がかけられました。2012年時点で日本は計画の実現可能性を事前に調査するファジビリティスタディズ FS 調査を実施していたこともあり、日本の新幹線方式の導入が確実視されていました。しかし、その後、中国が突然名乗りを上げました。たった7日で環境影響調査を終わらせ、コストも期間も日本よりも負担が少ない計画を提出したのです。そして中国はインドネシア側に一切の金銭的負担を求めず、保証も要求しないという内容の計画を提案します。もちろん、嘘なんですけどね。目先の欲に目がくらんだインドネシアは、中国の計画に飛びつき、日本側の数年にわたる準備や努力を無駄にしました。ちなみに、この中国の提出した計画書は、日本のものを丸パクリしたものでした。もちろん、この計画書は、日本の建設技術を前提として書かれたものです。そのため、中国が動き始めると、様々な問題が噴出しました。例えば、書類不備といっても、中国のミスは桁違いです。中国側が運輸省に提出した書類には、公用語のインドネシア語や英語以外に中国語表記のものがいくつも含まれており、現地の担当官が読めず、審査が進まないという信じられない出来事がありました。しかし、そもそもインドネシア側が日本の資料を中国に横流しした可能性も十分にあります。もしこれが事実ならば、とんでもない裏切り行為ですね。結局、2016年1月には起工式が行われていたものの、工事が開始したのは2018年6月になってからでした。さらに、工事が始まっても、周辺地域や環境に一切配慮しない中国の工事には苦情が相次ぎます。工事の振動のせいで、家の窓ガラスが割れてしまったという報告まであるそうです。
2週間の工事中止命令が出されたこともありました。加えて新型コロナウイルスの影響もあり、工事は遅れる一方でした。当初の建築コストは55億ドルとされていたにもかかわらず、どんどん費用は膨張し続け、ついに2021年10月、インドネシアのジョコ大統領が4兆3000億ルピア、日本円にして約340億円の国費投入を決定することとなりました。インドネシアは日本を裏切ったばかりに、このような事態に陥ってしまい、安かろう悪かろう、安物買いの銭失いなどと揶揄されることとなりました。中国側は、工事の工期が遅れたのは、インドネシア側の土地収用が遅れたせいだ、と主張したため、当初の財政支出や債務なしの約束を無効にされ、最終的には、必要のなかった資金まで支払う羽目に。中国と手を結んでよかった点が一つも見つかりませんね。まあ、容易に予想できた結果だと思いますけどね。このような失態続きにもかかわらず、中国メディアでは、インドネシアでの鉄道事業は現地民にも好評で、中国にとっても価値が高いと自画自賛して書かれていました。妄想オツです。結果、このような事態を深刻に受け止めたインドネシアは、日本への支援要請を提案します。もともと、ジャカルタ、バンドン間の高速鉄道計画を変更し、バンドンまでではなく、スラバヤまで延伸することにして、日本に協力を求めました。おそらく、中国に配慮して、路線延長を理由として日本を引き込みたかったのではないでしょうか。それにしても、日本を一度裏切っておいて助けを求めるとは、図太い神経をしてますね。結局、日本はインドネシアからの要請を断りました。当然の結果です。また、インドネシアでは、2021年から首都移転計画が開始されました。膨大な費用をつぎ込んでおいて、結局移転してしまうなんて、インドネシアは、どうして、何度も後先考えず行動してしまうのか、疑問に思わざるを得ません。インドネシア側の鉄道関係者は、先ほどご紹介したエクスプレスウェスト社の事例を挙げながら、アメリカは大国で、中国と対等に渡り合えるから、早期に事業中止を決定できて羨ましいと述べました。最初から、正しい決断をしておけば、このように嘆く必要もなかったのでしょう。2022年10月に、ついに、ジャカルタ、バンドン間の高速鉄道が完成したと、メディアに発表されました。しかし、車両を覆うカバーは、終始つけたままだったため、何か見せられない事情があるのか、本当にこれで完成と言えるのか、と疑心暗鬼する人が続出。2023年6月の開業を目指しているそうですが、果たしてうまくいくのでしょうか。さらに、中国製となれば、安全面も懸念されます。中国の鉄道事故は、数え始めればキリがありません。いくつかの例をご紹介します。2017年、ケニア西部で中国企業が建設していた橋が、完成を目前に崩壊しました。完成までに約1200万ドル、日本円にして、約14億円もの費用がかけられており、ケニア国内でも予算について問題視されていました。高速鉄道の建設中には、ケニアの人々は、自虐的に、メイドインチャイナだから、いつ壊れるかな?と、笑っていたそうです。すると、実際に、首都ナイロビ郊外で完成したばかりの高架橋が、すぐに崩壊したのです。結局、27人もの負傷者を出すことになり、ケニア中に戦慄が走ったのは、言うまでもありません。この事故を聞くと、海外事業だから手を抜いているのかな?と思われる方もいるかもしれません。しかし、中国国内での事故も多くあるんです。浙江省温州市の高速鉄道事故について少し紹介します。2011年7月、温州市内の高架線を徐行運転していた列車に、後方から来た列車が衝突。4両が地面に落下し、40人が死亡、172人が負傷する大惨事に。問題となったのは、事後処理です。中国政府は、この事故車両を解体し、地面に掘った穴に埋めてしまったのです。さらに、事故2日後に運行を開始。本来なら、被害者救出に全力を尽くし、その後、再発防止に向けた原因究明を行うべきなのに、事故隠蔽のために車両を埋めてしまうとは、開いた口が塞がりません。
関連報道の規制も強く、10年経った今でも中国内のメディアは事故に言及できないんだとか。現在の事故現場付近にはマンションが立ち並び、悲惨な状況の面影はありません。インドネシアでも財政負担ゼロの条件が消えたように、過去の発言や事故をなかったことにするのはもはや中国のお家芸と言えるでしょう。そもそも中国は技術の面で誇れるレベルには全く到達していません。それなのに本土で起こる事故ですらこのように隠蔽してしまい、いい加減な技術を海外に輸出するなんて無責任もいいところですよね。ちなみに中国は海外事業において現地の人を雇用することはほぼないそうです。すべて中国人の手で行うため、地域復興にはほとんど貢献していないんだとか。ずさんな工事を相手国に見せることができないという考え方もできますけどね。自分の利益のことしか考えられないんでしょうね。このように数々の失態を演じているにもかかわらず、中国は自分たちの技術に絶対的な自信を持っています。2021年12月にはある中国メディアが、中国高速鉄道はなぜ世界一になれたのかと自画自賛する記事を掲載しました。中国の技術に対する批判として多いのが、他国の技術を丸パクリしているというものです。しかし記事では、確かに中国はかつて外国の技術を参考にしていたが、現在はその段階から脱却し、基幹技術を掌握、車両を国産化できるまでになり、さらには世界最大規模の高速鉄道網も作り上げたと主張しています。このような快挙を成し遂げられた理由として、高速鉄道の発展が経済成長に与える影響の大きさを認識していたことと解説。建設コストのかかる高速鉄道網を積極的に導入しない西洋諸国に対して、中国は惜しまず投資したことで、高速鉄道沿線や周辺地域に大きな経済効果をもたらしたと分析しています。実際中国内で高速鉄道が普及しているのは事実で、 1000km 以内の移動では飛行機より高速鉄道を選択する人が多いそうです。飛行機に勝る利便性と運賃の安さで利用客の支持を得て、周辺地域のさらなる経済発展に寄与したと述べています。さらに別のメディアは、日本の新幹線と中国の高速鉄道の比較動画を配信し、どちらが新発明としてふさわしいかと真っ向勝負を挑んできました。動画ではスピード、乗り心地の良さ、コスト、安全性の4つから両者を比較してます。しかしその内容には非常に偏りがあると言わざるを得ません。まずスピードでは中国高速鉄道の方が上だと主張しています。というのも、営業速度では京湖高速鉄道の時速 350km が日本の新幹線の時速 320km を上回るからです。しかし新幹線は安全性も踏まえて速度を抑えている点を忘れてはいけません。乗り心地の良さでは、車内で立てたコインが走行中でも倒れない中国高速鉄道の方が安定感に優れていると主張しています。しかし日本の新幹線でも同様の検証はされており、少しネットで調べればコインやタバコを立てた画像や動画がすぐに出てくるでしょう。さらに動画は運賃の安さ、つまりコストも中国高速鉄道の魅力だとしていますが、物価を考えれば中国人にとって決して安いわけではありません。しかもその上でほとんどの路線が赤字です。中国の高速鉄道経営が成功しているとは言えません。日本人として許せないのは最後の安全性についてです。動画は新幹線が何度も事故を起こしているのに対し、中国高速鉄道は一度も事故を起こしていないと断言。どうやら中国では世界を震撼させた死者40人の運州市衝突脱線事故のことはなかったことになっているようです。なぜ中国の人々は問題だらけの高速鉄道を自慢できるのか不思議でしたが、このような誤った報道がされているなら無理もありません。インフラ整備で動くお金や人の量は膨大で、国の将来を大きく左右します。そんな一大プロジェクトを嘘だらけの中国に任せていいのか、答えは考えるまでもありませんよね。
相手国のためにも、高くても安全で信頼できる日本の新幹線方式が、より広く導入されるのを祈っています。さて、最後に、このことについて、海外から寄せられたコメントを見てみましょう。ジャカルタ、バンドン間の高速鉄道の時も、日本人と仕事がしたかった。日本は、インドネシアに雇用も生み出してくれるし、日本の高速鉄道の高い性能は、世界中の人たちが知っている。日本製が来るなら、すでに成功が約束されているようなものじゃないか。たとえお金がかかるとしても、それだけの価値がある。インドネシア政府は、二度と日本を裏切るような真似はするなよ。日本は、技術面はもちろんのこと、人間性についても信頼できるわ。日本人は、真面目で働き者が多いし、騙したり、裏切ったりなんて決してしないもの。中国は、アジア最強なんて思っているのは、中国人だけだよ。所詮他国から、買った技術を転用してるだけ。いかがでしたか？当チャンネルの感想ですが、今後も中国に発注しようとする国は、甘い誘い話に潜む、その危険性をしっかり認識しなければなりませんね。私だったら、走る棺桶のような乗り物には、絶対乗りたくありません。よかったら、皆さんの意見や感想も聞かせてください。それでは、最後まで見ていただき、ありがとうございました。